顔がプリティ。合体していくんだよ。こうやって押して向こう持っていくよ。まーちゃん顔がプリティ。顔変わってないのかしら。可愛い顔になってる。前のポンプスこれも新商品。これも新商品だ。ほら。ちょっとそこ転がして遊ぼう。いや、宝物だよ、よっちゃん。よっちゃん、これ全部宝物と思って。宝物だ。よっちゃん、これの価値よ。よっちゃん、これさ、走らせてみるからさ、うまく走れるかどうか。よし、おトップ、こっちの走らせて下から。そっちの電動使って、次の加えて。これすごいね。めっちゃ走るじゃん。素晴らしい素晴らしい。あ、上行った。走るよ、これ余裕で。よっちゃん。電池入れたからね。ほら。出て。ほらほら。めっちゃすごい。めっちゃすごい。よっちゃんすごいよ。あれあれ。すごいね。ほら。うわいや、これすごくないよっちゃん。で、危ないこれ。蓋して。早いんだよ。蓋して蓋。あ。パカン。来た。うわ、すげえ。ああ。速い。スピードがものによって全然違うね。すごい。やばい。止めよう、これ。詰まっちゃった。これすごいな。すごい馬力だ。こいつがすごいわ。ストップ。で、上から滑り台もやろう。来てる？もう一台来たよ。どこ？ほら。ああ、お前。ほら来てる。めっちゃすごいじゃん、これ。おー、頑張れ。あ、つぼちゃう。で、こうなったら、こっから止めて、電動は、よっちゃんこう置いてさ、これを滑り時代みたいに滑らすから、一個ずつ一個、まずちょっとゴードン、エドワードか、やって、ちょっと落として。ほい。もっと勢いよくやんないと、よっちゃん。いや、よっちゃんこうね、あれよ、いくよ。あれ？なかなかいかないね。あ、押して、下の。ちゃんこれ巻いて取れんとこ。よっちゃん巻いてこの赤いやつ乗せたから手前に。ほら来るやろ。すごいやろ。来た来とる。でそこでちょっと止めてよ。
落ちる落ちる。それで巻いて。ちょっといいね。ちょっと滑り台みたいに落としてみよう。ああ、いけない。ちょっと難しいね。うまく滑らないな。いや、ハペのおもちゃでないとダメか。あ、でもうまくいってるよ。ああ、よっちゃんちゃん。今度さ、滑り台終わったからさ、降りてみようか。降りれるかな。ちょっと言うとよ。上から下ろしてみて、電動。ちょっと、下ろして。降りれるかな。ちょっと補助がいるか。あ、来てる。わわ、めっちゃ来てるよ。オッケ行くよー。めっちゃ走るね。トンネルコース。来てる。おー、すごい。来てる。ちょっと補助してあげれば。すごいな、このおもちゃ。あ、いける、トンネル行ってる。あ、押してあげて。止まった。ハペのおもちゃやばいな、面白いな。あー、出てきた。今度登るかな。出てきたね。ねえ。これもつけよう。さっきのこれも。1個しか無理じゃない。いける？やっぱこいつじゃない、よっちゃん。それはね、早すぎる。うわ、ぶつかっちゃう。取って、向こうの下のを取って。ぶつかっちゃう。これでね、ぶつかっちゃう。これでね、こっちに行かすから。あ、オッケー。来い。すげえ。よっちゃん、なんだい？このギミックやってよ。あーちゃん、これもくっつけようよ。何？お、いいよ。何これ。ちょっとやばない？二段コースが組めるんだよ。あーちゃん、これはね。ちょっと、これ前回のボロっていうか、今回の合成なんだな。ボロくないよ、これ。あ、ごめん。一緒じゃん。あ、ぶつけちゃった。ハペだからね、ここしっかりやんないと。これ一緒じゃん。すごいね。ちょっと調整して。壊れとる？ないじゃん、そこ。あ、壊れとるじゃん。ネジつけてないんだ。ネジ失敗してる。失敗してる。こんなことあった？適当だったんだ。失敗してる。この調整。いいよ。じゃあ、ここを、こいつで、うわ、すげえ。うわ、すごいな。あ、詰まった。こっちになんか変なのがある。あ、ごめん。これすごいわ、このおもちゃ。すごいね。
あ、止まっちゃった。これはすごいね、まーちでもやっぱこっちの立体がすごいね。ハペって面白い。で回転してこっち来る。よっちゃんこれすげえ。マジでやべえ。ゃん。まーちゃん、これは走らない？やってみよう。ちょっと待ってよ。その前にこれをちょっとやってほしいな。どうやるんだい、それは。ここにおるから取って、これで。おお、い届く？いける？けるかな。降りてる？おいとるいけるいけるいける。お、勝手にくっついた今。うわすごい、磁石持ち上げて。うわすごい、これすごいな。すごい。今手使おうと思ったらじゃあそこに、それはここに乗せて。じゃあもう一回やって。おお、くっ持ち上げて。すごいな。つくんだよこれ。これは素晴らしいおもちゃだ。オッケー。じゃあよっちゃんプラレール走るかどうかやって。下から上に。あ、ちょっとその前にこれどかせない。行く？ダメだ。プラレールは走んない。降りるのはいいんじゃない？来い。そこ一回レールがはまってないとダメだな。レールをしっかりはめて。いけた？すげえ。すごい。すごいね。よっちゃん、なんだい？今日はね100種類以上種類出てるでしょ。ゴードンとかスティーブン、エドワード。コレクションだ。うわ走る。ちょっとエドワードを走らせて。よっちゃん、これはね、走るんだよ。エドワード。エドワード行こう。登るのはちょっと難しいかな。難しいな。そこ難しいんだよ。そこの黒いとこからやんないと。いや、来た来た来た。うわ、やばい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 。すげえすげえすげえ。走る走る。うわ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 。うわうわうわ。いいよ。素晴らしい。よっちゃん、エドワードだけじゃ満足できないから、すごいじゃん。今度このさ、おしゃべりゴードン、こいつでちょっと持って。なんかここゴードン走らせて。来い。はい。来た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 。ちょっと詰まるね、ゴードンでかいから。え、トーマス、じゃあそっから走らせて。来い。